Bonjour, je m'appelle Clara. こんにちは、クララと申します。はじめまして。私はフランス・パリ生まれで日本に育ってもう30年になります。いろんなトリリンガル司会もしくはブランドアンバサダーを務めており、中でもグルメが大好きなのでシャンパーニュからワイン、またゴエミオのブランドアンバサダーとしても務めております。ぜひ今回はあなたにこのボジョレ・ヌーボーの美しさについて語っていきたいと思いますので、どうぞお楽しみによろしくお願いします。Bonjour et bienvenue au Beaujolais Nouveau 2020。今年ボジョレ・ヌーボーは2020年11月19日に到着しました。ボジョレ・ヌーボーってあなたは何か知ってる？ボジョレはガメーと呼ばれるブドウから作られた赤ワインになります。そうなんです。たくさんの方が知らなかったと思います。ほとんどの人がボジョレが作られていると考えているのとは反対に、ボジョレ品種のブドウではありません。これはボジョレだけではなく、ボジョレとワインの産地の間のフランスワイン全般について消費者が常に混乱しているところとなります。フランスの法律によれば、ボジョレ・ヌーボーは11月の第3木曜日にリリースされることになっています。その前には絶対に飲めません。ワインのブドウが収穫されてからわずか数週間、そして今年は2020年11月19日になります。ボジョレはフランスのブルゴーニュ地方南部にあるボジョレ地方から来ているというふうに、皆さんご存知ですか？ボジョレ地域では、なんと約120のボジョレ・ヌーボー関連のフェスティバルが毎年開催されているんです。そして最も有名なレ・サーモンテルがボジョレ地方の首都であるボージュの町で開催されます。ボジョレ・ヌーボーの前日の夕方にキックオフするなんと5日間のフェスティバルでは、ワインの試飲から生演奏、そしてダンスが行われるんです。ボジョレ・ヌーボーは若いうちに飲むことをお勧めいたします。ほとんどのヴィンテージは実は発売後の次の5月までに消費をお勧めいたします。ただ優れたヴィンテージ、例えば2000年のボジョレとかはワインはヌーボーに比べてはるかに長持ちするので、次の収穫が始まるまで楽しむことができます。ボジョレ・ヌーボーは冷やしてお召し上がりいただくのに本当に最適なチェリーレッド色のヴィンテージは明らかに高級ワイン好きにはあまり正直向いておりません。このフレッシュでフルーティーな赤、これは迅速な発酵プロセスの結果であり、そして世界中の味覚が楽しむ美味しくてクリーンなワインになります。ボジョレ・ヌーボーに含まれるガメ品種のブドウはフランスのボジョレの県で厳選されているんです。このワインは実際には約1世紀前に収穫の終わりを祝うために地元の人々によって生産されたお手頃で陽気な飲み物として生まれ、ボジョレ・ヌーボーに含まれるガメ品種のブドウはフランスのボジョレ県で厳選されています。このワインは実際には約1世紀前に収穫期の終わりを祝うために地元の人々によって生産された安価で陽気な飲み物として生まれたんです。ボジョレ・ヌーボーの場合は発酵開始から2ヶ月以内にすぐ飲める状態になっているんです。ボジョレを生産する方法はいくつかありますが、これらは全てホールベリー発酵としても知られる、実際にご存知ですか？カーボニックマセレーションとして知られるワイン製造技術に大まかに基づいております。この技術はブドウの皮から苦いタンニンを抽出することなく、ブドウの新鮮でフルーティーな品質を維持できるのです。このカーボニックマセレーションはボジョレワインの生産のために厳密に使われているわけではありませんが、世界中であまり広くは使用されては実はいません。炭素の熟成は全てワインの科学とオタクに聞こえるかもしれませんが、実際プロセスの基本的な理解はボジョレを理解するためには重要なので、分かりやすく説明しますね。これは7つのステップから成り立つんです。
7つのステップから成り立ちます。まず1つ目、炭素熟層はブドウの房全体を炭素が除去された巨大なセメントもしくはステンレスのタンクにまず入れます。2つ目に、ブドウの重さはタンクの底でブドウを押しつぶします。3つ目、発酵が始まります。4つ目、発酵により二酸化炭素が生成されてブドウの酸素が本質的にブドウ自体を攻撃し、ブドウをさらに分解します。5つ目、このプロセスは5日から15日間継続することができて、ワインに含まれるアルコールは約 3% にしか過ぎません。6つ目、この後バットから水を切り、発酵果汁を皮から分解して、そして皮を圧搾してからタンニンを抽出します。ただタンニンはそれほど多くはございません。次に7番目として、ワインは2回目の発酵を実行してアルコールレベルを上げてワインの端を滑らかにすることができます。このボジョレ・ヌーボーはなんと1930年代にフランスで最初に生産されましたが、実際には1980年代にジョージュ・デュボフという名前の有名なフランスのワイン醸造所を通じて世界の舞台に登場しました。このデュボフ氏はワインメーカーでもあり、ワインの背後にあるマーケティングの天才の一人としても認められています。この若い赤を売ることでかなりの利益で大量のワインを生産する手段として一部のワイン醸造業者によっても見られました。そしてそれは収穫の直後に絶望されていたキャッシュフローを生み出し始めたのです。60年代から70年代にかけて彼はフランスで一連のレースを実際開催して、ボジョレー地方からパリまで誰が最も早くワインを手に入れることができるのかを企画しました。他のヨーロッパと北アメリカには80年代にそのレースに、挑戦しました。現在はジョージ・デュボフはボジョレ・ヌーボーの最大の生産者であり続けております。1990年代にやっとアジアでレースが来たため、ボジョレ・ヌーボーを開けることができるなんと最初の国となった日本は、世界で最もボジョレの消費者の多い国の一つになりました。もちろん繰り返しさせていただきますが、ボジョレ・ヌーボーは瓶詰めされてから6ヶ月以内に消費する必要がありますよ。ボジョレ・ヌーボーはタンニンが不足している傾向があり、タンニンはワインに熟成能力を与えますので、タンニンがないイコールあまり美味しく老化ができないところがポイントとなります。したがって皆様のキッチンカウンターにホコリをかぶってきた、前年のボジョレ・ヌーボーのボトルは残念ながらもしかしたら飲み頃ではもうないです。通常のボジョレ、そしてボジョレ・ビレッジ、つまりヌーボーではないボトルのヴィンテージの日付は2年以内に消費する必要があります。クル・ボジョレは通常3年までが安全です。ヴィンテージによっては10年まで続くものももちろんあります。また広告キャンペーンで使用されている従来のスローガンである Le Beaujolais nouveau est arrivé は新しいボジョレが到着したという意味になります。また広告キャンペーンでも使用されている従来のスローガンである Le Beaujolais nouveau est arrivé、 これの意味は新しいボジョレが到着したということを意味します。今日この人気ある赤を作る数十人のワイン醸造業者がおります。ボジョレー地域はフランスの南北に55キロ、そして幅13キロで4000近くのブドウ園があり、 AOC として知られる12種類の公式に指定されたボジョレーを生産しております。フルリ、またコート・ドゥ・ブルイユなど最高級で最も高価なグランクリュ、ビッグヴィンテージですね、こちらのワインがいくつも含まれております。最も一般的な2つはボジョレー、そしてボジョレー・ヴィレッジで、前者のこの地域の年間生産量の半分を占めております。2010年には3500万本のワインが発売されました。フランスのスーパーマーケットでは約750万本が発売され、主に日本、
ドイツ、アメリカに1550万本がなんと輸出されるのです。ボジョレーとボジョレ・ヌーボーの違いは必ずしも分かりにくいと思いませんか？実は簡単な説明がございます。ボジョレ・ヌーボーは、まさに収穫のすぐ後に、正確には11月の第3木曜日にリリースされますが、後でリリースされるボジョレからの素晴らしいワインがたくさんあるのです。この最高のボジョレは、この地域の10の名前がついた、いろんな地方、また、分類された成長の一つから来ております。独立されたアペラションに分類されるのは10の村があります。こちらはぜひスクリーンでご確認ください。ヌーボーとクルはどちらも同じガメブドウから作られております。ヌーボーワインはカーボニックマセレーションによって素早く醸造され、そして今ではドリンクスタイルでも作られております。それでは皆様、いよいよボジョレ・ヌーボー、あなたもぜひ飲んでみる時間が来たので、もしよろしければピーロットジャパンでも販売しているボジョレ・ヌーボー、ぜひお試しください。Bonne dégustation et joyeux Beaujolais nouveau. Ils sont arrivés. Bonne dégustation. それではボジョレ・ヌーボーについて全てを理解したあなた、今度はあなたがデギュスタションをする番となります。この後はいよいよ解禁の映像をご紹介します。Bonne dégustation et bon Beaujolais nouveau.